こんにちは、生澤雄二です。ここのところね、ツインザーの懐かしい、ハードロックカフェでのツインザーナイトを見てもらいました。今年はね、2022年久しぶりにツインザー復活しようと思ってます。今ね、ちょうど、デモテープを作ってて、いい感じですよ。とても本当に最高の、唯一のロックバンドじゃないかなと思っています。来年僕もね、自身の50周年もあるので、そこに向けてね、指導していき、いい感じでね、まあ秋ぐらいにはちょっとね、ライブをやろうかなと、ツアー、まあ、短いツアーをねやろうかなとも思ってます。これからもね、ツインザー本当に、楽しみにしてください。みんなのところにね、ぜひ行きたいと思っているので、楽しみに。生澤雄二でした。